皆さんこんにちは、エルカチャンネルのショーです。今回は他の動画でちょっと見たんですけど、カラーワックスというものがあるそうです。それでちょっと気になったので、ちょっとやってみようかなと思いまして、買ってきました。こちらです。で、今この2つなんですけど、なんとダイソーです。わかるかな、わかるかな、映ったかな、よいしょ。ダイソーにもあるっていうのに気づきまして、ちょっと買ってきました。で、一応オレンジとブルー、その他、あと何色かあったんですけど、ちょっとこの2つを今日使ってみたいと思います。どうしようかな、ブルーにしてみましょう。やっぱりそれでは塗っていきたいと思います。どのくらい変わるかな。一応髪の毛僕真っ黒なので、本当ならもうちょっとですね、明るい色で、やった方が分かりやすいとは思うんですが、まあ試してみたいと思います。はい、それでは塗っていきたいと思います。ちゃんとこれがついてますよ。ただこれ 40g なのでどうなんですかね。まあ使い切ることはないと思うんですが、結構使いそうな気もします。手のひらで十分に伸ばしてから髪になじませてください。希望の色が出るまで何回も重ね塗りができます。使用後色を消したいときは髪を洗ってください。そうなんです。これブリーチとかじゃないのでワックスなので、落ちます。なので、商品の下の方に、ワンデイチェンジって書いてあります。ででん、青い青いね、結構柔らかいぞ。でこれって他の動画でも言ってたんですけど、これのが服につかないように気をつけてくださいって言ってやめました。噛んじゃった。うわぁ、すごいすごい。見て。青いよ。じゃあ、塗っていきます。そうですね。まあ、ワックスだけど、ワックスだけど、あ、結構すぐバリバリになる。うわ、あ、で色も若干ついたね。でも、あ、若干ついたけど、あ、若干変わったの分かります？若干なんですよね。ただ一応鏡とかで見ると、あ、なんか色ついたねっていう感じはします。黒髪でも色つきますね。あ、でももうちょっとつけたいな。もうちょっと青って感じにしたいので、同じぐらいちょっと取ります。青いよ。あ、結構、最初の分だった。つけると青いな。これ思いっきり青になるまで結構使うんじゃないですか。でも面白いかも。あ、額青いし。
これやっぱり何回かつけないとダメですね。あ、でもやっぱりちょっと面白いな。ちょっと今後愛用してみてもいいかもしれない。そうですね、あと1回ぐらい。やっぱついてないところがわかるので、でもやっぱ後ろちょっとわかんないね、これちょっと自分だけじゃちょっと厳しいかも。ちょっと後ろはわからないので、ついてると思うけど難しいな。髪触った感じついてないとこがありますね。という感じで、はい、できました。どうでしょうか。少しは青いかな。まあ手のひらも青いです。そしておでことかについた分もやっぱり青いですね。さあ、あとはこの手のひら、この手のひらがどこでどのくらいで落ちるか、ちょっとお湯で洗ってみたいと思います。はい、見てください。一応お湯で洗ったら取れました。はい、今お風呂入ってきました。で、見てもらってわかると思いますが、綺麗に色は落ちましたね。はい、シャワー、頭にシャワーかけた瞬間に青の液体がドバーって出ました。ということで、皆さんも機会があれば、使ってみてはどうでしょうか。それでは。